ちょうどいい機会ね。だったら離婚しましょう。私、子供が欲しいから。あんたみたいなおじさんと一緒にいたくないの。あ、そう。よかった。じゃあこれ、離婚届。俺は満面の笑みで、すでに記入していた離婚届を突きつけた。俺の名前は山中正。40歳のサラリーマンだ。保険会社の営業で働いている。自分で言うのもなんだが、同年代より稼いでいる方だと思う。比較的名の知れた企業だし、成績を上げればその分しっかり給料に反映される。俺は昔からそういった実力主義の会社で働きたいと思っていたので、今の会社へ入社した。新入社員の時は大変だったけど、がむしゃらに働いたおかげで、今ではそれなりのポジションに就くことができ、収入も安定している。しかし、そんな俺だが、仕事が忙しく、自由な時間が取れないのが悩みの種だ。営業マンにはいろんなタイプがいるが、俺は顧客とのプライベートの付き合いをするタイプだ。お客さんとは家族や友達のような関係を心がけていて、いつでも電話してくださいねと言っている。そのため休みの日だろうが夜遅くだろうが電話がかかってきて借り出されることもあるのだ。そんなわけでプライベートな時間を確保することができず、この年になるまで独り身だった。しかし2年前に出会ったのが嫁のまゆみだ。出会った時、俺は38歳。嫁は10歳年下で28歳だった。初めて出会ったのは友達に連れて行かれた婚活パーティーでのことだった。山中さんって保険会社で働いてるんですか？すごいな。初めて会った時、嫁は俺のことを興味津々にいろいろと聞いてきてくれた。ただそれは婚活パーティーにいがちな品定めをする女性という感じではなく、純粋に興味津々といった印象だった。大きな目を輝かせながら、俺の話を真剣に聞いてくれた嫁に一目惚れ。無邪気で可愛らしい性格も俺の好みだった。お互い結婚相手を探しているということもあり、出会ってから交際するまで1ヶ月という短い期間だった。しかし俺は嫁の可愛さにどんどんハマっていった。嫁は年齢の割に幼い部分があり、俺としてはこの人は俺が守ってやらなければという感情でいっぱいになった。そして1年間の交際期間を経て晴れて結婚。それまで俺は全く女っ気がなかったので、会社の同僚や先輩もものすごく驚いていた。お前、あんな可愛い子、どこで見つけたんだよ。仕事ばっかりしてるかと思ったら、隅に置けないやつだな。こんな感じで周りから茶化されるのもすごく心地が良かった。そして結婚を機に新しくマンションを借りて2人で住み始めた。子供が生まれたらどんな名前にしようかとか、習い事は何をさせようかと想像したりして、将来に思いを馳せ幸せに暮らしていた。しかし結婚して1年が経つ頃、俺たちの間に大きな問題が
立ちふさがった。俺たちは二人とも子供が好きで、三人は欲しいね、なんて話していたのだが、どれだけ頑張っても子供はできなかったのだ。はじめのうちは、焦ることはないよね。俺たちのペースで頑張っていこう。そうだね。そのうちできるよね。なんて話をしていたのだが、それも初めだけで、そのうち嫁は明らかに子供ができないことを不満に思うような発言が増えてきた。例えばテレビで子供番組を見ているとき、うちも今頃は可愛い赤ちゃんが生まれててもおかしくないのに。とか、わあ、この服すごく可愛いよね。女の子だったら絶対似合うと思うな。まあ、うちには子供なんていないけどね。というような発言が増えてきたのだ。ただこの時は子供ができないことでストレスがたまり、自虐的になっているだけだと思っていた。しかしそのことで嫁はだんだんと俺に興味をなくし、対応が雑になっていた。俺が仕事から帰っても食事の用意もしていないし、洗濯や掃除も気が向いた時にやるだけ。そのくせ俺の金でブランド物のバッグやアクセサリーなどを買い漁っていた。はじめのうちはある程度多めには見ていたものの、さすがに我慢できなくなってある日注意したことがある。ちょっと最近ひどいんじゃないか？別に家のことを全部やってくれとは言わないけど、結婚当初に決めた家事の分担は守ってくれよ。それに最近ブランド物とか宝石とか買いすぎじゃないか？これまで嫁のことを溺愛し注意したことは一度もなかったし、嫁のわがままもほぼすべて受け入れてきた。おそらくそのことが悪かったのだろう。嫁は俺が何をしても怒らない人というような感覚を持ってしまい、好き放題やっていたのだろう。ここらでガツンと言わなければと思ったのだが、これが逆効果だった。この時すでに嫁は完全に俺のことを舐めきっていたのだ。なんなの？ちょっとぐらいいいじゃない。最近ストレスが溜まってしょうがないのよ。それにね、これはあなたのためでもあるのよ。はあ？俺のためってどういうことだよ。だから、あんただって奥さんは機嫌がいい方がいいでしょ。私がニコニコしていればあんたもハッピー。それでお互い幸せになれるでしょ。そもそもそれなりに稼いでるんだから、このくらいのことでぐちぐち言わないでよ。こんなに可愛くて若い奥さんもらったんだから、笑顔でいてもらうためにこのぐらい安いもんだって思わなくちゃダメじゃない。あまりにも自分勝手な言い分にさすがに黙っていることはできず、今後無駄遣いは控えるようにと注意をした。しかしこのことで嫁は完全にへそを曲げたらしい。以前にも増して俺に対する罵倒の言葉が増えていった。そんな中で特にひどかったのが年齢に関することだ。はあ、あんたみたいなおっさんと結婚するんじゃなかったわ。とか、やっぱりさ、年が離れてると話が合わなくて
つまんないんだよね。など、俺の方が10歳年上であることに対する不満を隠すことなく口にするようになったのだ。確かにそれに関しては、俺も多少の負い目はある。だがそんなのは結婚するときに分かっていたことだ。それに年齢はどうやっても変えることはできない。そんなことで不満を言われてもどうしようもないと思っていたのだが、嫁はそのうちとんでもないことを言い出した。子供ができないのってあんたの年齢のせいでしょ？マジで最悪。これだからジジイは嫌なんだよね。これを言われては俺も返す言葉がなかった。というのも実はその可能性を自分の中でも考えていたからだ。なかなか子供ができないことに関しては俺のせいではないのかという思いがあり、嫁に申し訳ない気持ちを抱いていたのは事実だった。しかし、かといってしっかりと検査してもらったわけでもないし、確証はない。それなのに嫁は完全に俺のせいだと決めつけ、子供ができないことや結婚生活がうまくいかないことをすべて俺の責任として罵倒してくるようになった。子供ができないなんて男として失格じゃん。そんな不良品と結婚させられた私の身にもなってよね。嫁はこれをきっかけにさらに散財を続け、いくら注意しても二言目には、だったら子供を作ってみなさいよ。子供ができたらこのぐらいのお金なんて当たり前に減っていくんだからね。それを私に使ってると思えば安いもんでしょ。と言って全く話を聞かなくなった。そしてそれからしばらくして嫁の浮気が発覚した。きっかけは会社の同僚からの密告だった。嫁が知らない若い男と手をつないでホテルに入ってくところを見たと言われたのだ。その同僚はとっさの判断で写真を撮ってくれていたが、写っていたのは確かに嫁だった。そこから俺はすぐに更新所に依頼し、嫁の調査を頼んだ。結果は完全に黒。嫁は浮気をしていた。いくら子供ができないからといって、これはさすがに看過できない。俺は証拠を突きつけ、嫁を問い詰めた。すると嫁は完全に開き直り、ちょうどいい機会ね。だったら離婚しましょう。私、子供が欲しいから、あんたみたいなおじさんと一緒にいたくないの。と、全く悪びれる様子もなく言い放ってきた。しかしこの時、俺は心の中でガッツポーズをした。あ、そう。よかった。じゃあこれ、離婚届。俺は満面の笑みですでに記入していた離婚届を突きつけた。嫁は俺の反応が予想外だったようで少し困惑していたが、これであんたみたいな人と別れられると思うとせいせいするわ。それと慰謝料がどうとかっていう話になるんだろうけど、財産分与はきっちりしてよ。それとこれは話は別だからね。慰謝料は分与の中から払うからそれでいいでしょ。と捨て台詞を残して出て行った。俺には結構な額の貯金があるので、嫁はそれを当てにしているのだろう。しかしそれは俺が
結婚前から貯めてきたものなので、俺個人の財産だ。こういうものは離婚の時、共有財産の対象にはならない。しかし嫁はそれを知らないのだろう。そこで俺はすぐに弁護士を雇い、嫁と浮気相手に対して慰謝料を請求した。案の定、数日後、嫁から電話がかかってきて、あんたの貯金が私のものにならないってどういうことよ。離婚するんだから財産は半分くれるのは当たり前でしょなどとわけのわからないことを言ってきた。そこで俺は、離婚するときに財産分与の対象になるのは共有財産だけだ。つまり婚姻期間に夫婦で二人で築き上げた財産ってことだ。俺の貯金は結婚前から俺が自分で貯めたものだし、結婚してからのお前は金を使うだけ使っていたから分与できるような財産なんてないぞ。まあかわいそうだからブランド物とかそういうのは全部お前にやるけどな。とだけ言ったら驚いていた。そして最後にもう一つ衝撃の事実を伝えてやる。それからお前には黙っていたけど、俺以前からいくつか病院に通ってたんだ。年齢的なことがあって子供ができないんじゃないかって相談しようと思ってな。だけど検査の結果、俺には何の問題もないって言われたよ。これがどういう意味かわかるか？それって。お前は俺の責任だなんて勝手に決めつけていたけど、一度病院に行って検査してもらったらどうだ。後々聞いた話だが、不妊の理由は嫁にあったのだった。その後嫁は泣きながら謝ってきたが、当然許すことはなかった。浮気相手にもきっちりと慰謝料を請求し、払うものを払わせた。この時嫁はブランド品をすべて売ったが、支払いは到底足りず、嫁も真男も貯金がなかったので、両親に立て替えてもらったのだ。二人ともその返済のために地獄のような日々を送っているという。俺はといえば、この年になっても子供を持つことは叶わなかったが、この先またいつか。最後までご視聴いただきありがとうございました。次回のお話も楽しみにしていてください。